せーの。兄ちゃんは？いや俺これカットしてもらわなきゃいけないかもしれないからちょっと迷ってるんだけど、おなんかとりあえず言うだけ言う、そう幕張メッセで、そうメッセで、自分結構泣きそうになったっていうか泣いちゃったポイントが何個かあるんだけど、こうみんな全然気づいてないタイミングで謎に一回泣きかけた曲があって、それ何かっていうとムシャムシャサンキューなんだけど、自分の歌割りがそのなんかお母さんのママのバリエーションみたいなところで歌割りが来たんだけど、そこでめちゃ謎に泣きそうになっちゃって、でなんでかって言ったら、そうお母さん実は見に来てたの。あれ？そう実はお母さんが見に来てくれてて知ってたそれは。でもなんかその重ねちゃって、なんかこうこんな大きいところでできてるのを見てもらってすごい嬉しいなって思ったんだけど、もう朝からその自分のファミリーに結構やられてて、お父さんっていまだに自分のライブ見に来てくれたことがないんだけど、なんかまあお母さん曰くこう強がりみたいな、最後の親の意地、なんか男親の意地なんじゃないみたいなことを言ってくれてるんだけど、なんか突然お父さんから朝 LINE が来たの。今日今お母さんを駅に送ってきました。でそれでお母さんが今日来てるって知ったんだけど、来てくれた人にあの全力で感謝しなさいみたいな、もう泣いちゃうと思った。分かった、ありがとう。そうなんよ。でそんなこともでもなんか お父さんがちょっとその認めてくれたじゃないけど、なんかみたいなものを感じて、いや見てほしかったなと思って、ぐるっと来ちゃったんだけど、多分映像には残ってると思うんだけど、ちょっとやだ、なんかいい、なんで自分だけいい話してるの。しょうがない、しょうがない話してるの。びっくりした、火の鳥でよかったあれ嘘泣きでしたとか言うんだよ。びっくりしちゃった。あのよかったよかった。僕さ、あれさ、終わった後のさ、すぐコメント収録ですぐやってた。終わって5分も経ってるのに。全く言ってなかった。でもそんなことがあった。そうなんです。でも突然のいい話ですよ。みんなに内緒にしてたシリーズで言えば、パシフィコ横浜で実はバンドをやるはず。その話。だからパシフィコはさ、もともとさ、なんだっけ、なんかの曲、アンラッキーアンラッキーボーイをなんかあれがバンドの曲だから、そうちょっと一回バンド挑戦しよっかみたいな話になって、みんなで楽器をやろうっていう話になって、企画でなんか一曲やってチャンネルの、そうチャンネルとなんか一曲やってみようみたいな話になって、それぞれみんなにその楽器とかパートとか割り振られてでやって、で俺がドラムで、でベース、俺がベース、ベース、で兄ちゃんがギター、葵もギター、ピアノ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 、キーボード、キーボード、でボーカルがメインボーカル、でコーラス、コーラス。謎謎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 謎めちゃくちゃ練習した。俺たちも練習したよね。嘘だよ。わかるよ。わかるよ。コーラスの音源とか届かない。俺たち何したらいいんだろうねって。結局ね、ちょっとね、いろいろ他にも準備が忙しかったりとかして、走り子盛りだくさんだったからね。厳しかったよね。結構練習時間を。ベースは一月二月じゃない。できない。一曲だけって言われても無理だよ、もちろん。基礎ができてないな、やっぱり。なんかさ、しかもさ、なんか経験者やったらいいかもしれんけどさ、なんかちょっとやったことありますぐらいの人たち見たから、なんかすごいいい企画やなと思ったけど、めっちゃ焦ったよな。焦った。できるんかな、俺たちみたいな。やったことないよ。一番やばかったのは白服だったっていう噂聞いてるけど。あとピアノね。俺もやったことなかった。いや、ギター、葵のギターもなかなか難しい。ならないぐらいに。ならないから、キーボードはおしゃなるけど、なるまでにすげえ時間かかるから。すげえ指の皮厚くなる。そう。指だこを作らないと。大変だよな。面白かったけどね。なんかいい経験、エレキギターだったからさ、なんかさ、歪ませるみたいなやつなった時、あ、すごっって思ったもん。じゃあ俺もさ、教えてもらってる時さ、ずっとさ、こうやったらこうなるよ、うん、
見ながらやってたんだけど、一生リズムが取れなくて、ベースベースの、そうで、どうしよう、俺全然リズム取れないんだけどって言ったら、最終、最悪やったふりでもいいんじゃないとかって言われて、それは嫌とか言って、でもベース持ってたんですよ。ベースやって、いやでもその大学の時に買ってやってたけど、それも捨てて普通に引っ越しとってたから、全然常に触るっていう環境だなとかあるじゃん。あの時期毎日触ってたもん。楽しかったけどね。楽しかったね。1ヶ月音出るよ。音出るよ。楽しかったよ。1ヶ月ぐらいで1曲みたいな。マジで必死だったもん。シロクさんもこれぐらいのキーボード買ってたじゃん。そう。で、あの、一応、主戦、タラッタッタラッタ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 ララは弾けるんだけど、その後のタッタッタラッタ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 が分かんなくて、一生、タッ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 タ正しい指であったあったら俺さ、ずっと練習してたんだけど、ある日、そのギターをさ、アンプにつなぐみたいな、つないでみようみたいなのがあった時に、すっげえ俺やりづらいなって思ってなんか弾きづらみたいな、うん、あ線があるからこういう感じでなんか、やる感じになってたんだけど、その時にあ、これ左利き用だねって言われて、こっちでやったってこと？そう、右でこうやって言うやつ、そうそうそう、ここのなんかやつ、あー、そういうことか、こっちでやってなんだろうこれってずっとなんか違う感じでやってすごくない？逆にできてたのそこで発覚した、指逆になるから、そうそう、覚え直しやん、もうその人にあのギター貸してもらって、あいい日を見て、さあ、というわけでいろんな話が出ましたけどね、しゃべりすぎ、いやー、ほんとにしゃべりすぎ、昨日ほどしゃべりすぎて雨漏りしてるから、ね、雨漏りまあでもまたね、あの掘り返せばたくさん出てくるでしょうから、はい、また今度やりましょう、第1回は終わりということで、はい、ということで、以上心臓バクバク、メテモはここだけの話でしたイエーイ、よく覚えてたね忘れてた、俺も俺完全に忘れてた、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。